好きな室内運動は筋トレのプランク。どうもこんにちは、ルンです。今回は今も続いているこのパンデミックについてお送りいたします。他にもどんなことが起こるのか、あなたもぜひコメント欄に書いてみてください。では出発です。ね、た、ざ、ん、ま、い、ネタ三昧。これまでに2019年12月31日の時点でコロナウイルス感染者は30万人とされています。翌2020年1月1日、中国政府は食肉市場を停止させました。しかし1月20日、このウイルスはすでに世界中に広がっていたのです。各国は地域封鎖や渡航禁止令、入国禁止令を相次いで実施。2月9日時点でコロナウイルスの死者数は900名を超えていました。これは2002年に流行した SARS の死者数よりも多いのです。3月には地球上のあらゆる地域で感染事例が確認され始めます。ここで WHO は世界的な大流行パンデミックを宣言しました。これを受け各国は国内外の行き来にさらに制限を設けます。そして4月7日、日本でも緊急事態宣言が発令されました。そして現在に至ります。感染のスピードが速いのは見ての通りです。もしこの流行が1年半以上続いたらどうなるのでしょうか。生活の変化。学校は次々に休校になり、イベントなども中止が相次いでいます。生活必需品以外の店舗は営業を停止、テレビや映画のロケもストップしています。この状況下で新たな映画やテレビ番組を作るのは至難の業。したがって過去に放映したテレビ番組や映画を繰り返し見ることになるでしょう。もしかしたらオンライン動画を見る人も出てくるかもしれませんね。最近ではアプリを使用してオンラインでの会議を行うことも可能です。一方で国の保障負担はうなぎ登り。アメリカでは多くの地域で家賃滞納を理由に家を追い出すことを法的に禁じました。また自営業者の休業による経済的支援などの法律も施行されています。経済的支援の数字は期間が長くなるにつれどんどん上がっていくでしょう。しかし感染が長く続けば企業活動の減速は避けられません。不安定な市場により失業率は大幅に増えるでしょう。体制の変化。人が多く集まる施設や窓が少ない施設、ツアーを取り扱う企業は文字通り危機です。街から CO2 の排出量が激減したので環境保護団体は喜んでいるかもしれません。しかしこの状況は国や地方自治体の選挙にも影響します。選挙の際には一つの場所に大勢の人が出向き投票するからです。政治、経済の変化はその後の世界に大きな影響を及ぼすでしょう。延期されたオリンピック・パラリンピックの運命も危ういことこの上ありません。さらに長期間学校が休校になれば教育現場の崩壊にもなり得ます。休校になれば授業はもちろん定期試験も中止。受験シーズンはさらに広い会場で入試が行われるかもしれません。人々の変化。一部の人々による買い占め行動により物資の不足が懸念されました。こういった光景がテレビで流れると人々は不安に陥ります。ただでさえ私たちは外出自粛中、不安は募っていく一方です。ついには何かがプツッと切れてしまい、パニックが起こりかねません。そうなると行政はウイルスの蔓延防止に加えもっとお金を費やすことになります。ただでさえ不安な生活を送っている人々をさらに脅かすことになるのです。感染症の研究者は最悪のシナリオをこう述べています。人と人との接触を減らすなどの対策を全く取らなかった場合、日本の85万人が重篤患者になり、
その半数の42万人が死亡します。アメリカでは240万人から2100万人が入院し、20万人から170万人が死亡します。今、外出自粛を破ろうものなら短期間で爆発的に感染者が発生します。そうなると医療現場が崩壊し、さらに多くの死者が出るでしょう。結論。現在、世界中の研究者はワクチンを開発中です。ワクチンの最終的な検証にかかる時間は少なくとも1年から1年半。この間、ウイルスを研究し、ワクチンを作り、効果があるかどうか実験しなければいけません。つまり、研究から実用化までに18ヶ月ほどかかるのです。それまで私たちは責任ある行動を取ることが求められています。社会的距離を取り、個人衛生に気をつけ、人と一定の距離を取ることが必要です。行政には保障制度の改善を常に求めていきましょう。飲食店やドラッグストアの店員さん、配達業の方々には感謝しかありません。もちろん、この動画を見ている間も、現場で戦っている医療従事者の皆さんにも。ご視聴ありがとうございました。ご登録お願いします。